耳の中に入れてですね、耳の中で赤外線を出して、そして反射したものを受け取る。それだけの簡単なものなんですけども、表情を変えるとですね、耳の中がですね、ほんの少し動いて、この反射してくる光の量が変わるんです。その光の量の違いを見て、今ご飯を食べたとか、目ばたきしたとか、そういうことがわかるんです。音声で操作すればいいんじゃないかと言われるんですけども、人の前で音声で操作するのはなかなか恥ずかしいですね。また首振りも加速度センサーでこうできるんですよ。うんうん、こうやって首を振ることで操作もできるんですが、やはり人前でですね、とか、何々してくださいって操作するのは恥ずかしいですから、見え、分からないようにって噛み締めるだけで、奥歯を噛み締めるだけで操作する。まあ、そういうことがこれだとできるようになると。こう、空を見上げたと、夜ですね。そうしたら、明るい星が見えたとします。その星が何かっていうのはこれ分かるんですよ。自分の現在地と、そして高さ、いる高さと、向いてる方角が分かって、さらにですね、角度が分かるんですね。どっちの、東西南北どっちを向いてて、それどの高さを向いてるかがこれだと分かっちゃうんです。